起きろ。いびきうるさすぎ。全然寝れなかった。暑くて起きた時確かに誰かすごいなって思った。マジで全然寝れなかった。超気になる人だから。なんか不思議なさいびきじゃなかった、体じゃなくてマジうるさかった。私なんか不思議だなと思って。っていうかさ、一個言ってもいい？多分昨日髪の毛燃えたわ。縮れてる。命がけのなんか髪の毛縮れてるもん。